おはよう、おはよう。おはようございます。あ、ゲーム起動するところからだった。あれ、買っちゃったけどさ。あいまいてです。昨日発売のブルーブラッドを買いましたよ。買ってとりあえず寝かしてある。そっとしてある。はい。今日の終了。今日の協量を終了しますか？いい、終了します。ブラッドね、オレンジブラッドもやりたいけど、今はとりあえずこっちが気になるのでこっちをやらなばな。でも新作ゲームはやっぱり発売日に買っておかないと、なんだろう、楽しみにさせてもらった分のお金を払いたい的なところあるじゃん。あとやっぱ初日に売れると嬉しいから。ね、はい。ということで、いずれオレンジブラッドも配信でやるかな？やるかも。うん。やれたらいいなと思います。チームゲーだから多分できるはず。そう。ドットがめちゃくちゃいいんですよね。あと女の子のデザインがすげえ好きかな。うん。よいしょ。やるか。こんな寝起きでやるのめちゃくちゃ久しぶりな気がする。いつもは仕事してからやってたからな。朝寝起きでちょっと朝ココライブがあるので早めにやらないとなってなっちゃった。はい。お願いします。あ、そうか。育成しなきゃいけないんだった。だとすると自分でやらせてくれ。生徒を教えるの楽しいんじゃ。やっぱここのパート自分でやってるとなんか教えてますって感じで、なんだろう、先生としての自覚というか意識が芽生えるから。自覚ではないの。別に先生ではないからな。自分の核ではないわ。意識が芽生えてくると。よっこいしょ。先生としてのというか、そうだな、教え子がいるんだなーっていう気持ちになるが正しいか。ちょっと画面構成を自分のところでだけ変えて、はい、個別訓練。とりあえずロベルが上がっローレンツじゃなかった。イグナッツだった。またツしか合ってないの。全然違うでしょ。はい、すいませんでした。やりましょう。イグナッツの、ボーナイトにあげて、ダークナイトにするのもいいかって言ってたんだっけ？今自分で何やってんだっけ？弓術と馬術か？じゃあ理学やろうかっていうことでいいのかな？じゃなくて、とりあえず、でもそれでいいのか。C、理学 B。上級職アサシンにするためには、剣 B。あれ風呂入ったの？あそっか、マリアーヌだった、風呂入ったの。なるほどね。なるほどね。で、マリアーヌは放りないで先にじゃあちょっとこれで、やべ、紅茶のパック脱ぐの忘れた。ちょっと濃いめに入れようと思ったが、多分これ10分くらい入れてんな。でも結構、なんだろう、多分、値段の割にはいいやつだから、そんなに渋みは出てないんじゃないかな。出てないといいな。わからん。こんなに、2、3分のやつをこんなに入れるとどうなるのかちょっと初めてだな。はい。まあいいとして。すげえ、効果がすごい。マリアーヌ、今ビショップだけど、ホーリーナイトに進行が B プラスで、馬術が A か。進行が B プラスで、進行もじゃあちょうどいいんだな。ちょうどいいというかなってるな。馬術が A。それももうなんとかなりそうだな。レベルさえ上げればなれるな、ホーリーナイト。キャッキャ。まあちょっと運ゲーですけど、1ランクずつ下がってるので。で、多分まだレベルまでちょっと余裕があるから、いや、そっちはじゃあ本人に任せて、式を上げてしまうか。すげえいろんな補正が入るの。すごいな。ナイス。素晴らしい。偉い。次も頑張りますね。そっか。ここは、すごいな。ありがとう。めっちゃ伸びる。
ここのボイスって5年前と同じなんだね。忘れてた。そうだそうだ。イルダー、かわいい。うん、ダメだ、かわいいってなっちゃった。うん。武術 A まで行ってるんだな。で、飛行 B だから、うん、式だな。式をやろう。式と、そして、うんうん。弓もありだな。式と弓鍛えるか、飛行多分もう十分あるんだよね。うん、十分かと言われるとちょっと難しいとこだったな。クロードがドラゴンマスター、ドラゴンロードの方がいいのかな。ドラゴンマスターに、でもやっぱり俺ドラゴンマスターにしてよ。はい、やりし、飛行 A。あ、そういえば、バビ声、新しいのにしたら、一番最新のバージョンにしたのが前回のリングフィットなんだけど、高音が結構ちょっとロボっちゃってて、ロボロボしてて、あれはあれでいいよね。いや、意図しないロボではあったんだけど、あれはあれでちょっと面白いなってなっちゃった。まあ今は前のバージョン使ってるんだけど、うん。どうしようかな。リングフィットの時だけロボになろうかな。それはそれでありだよ。とりあえず意図しないっていうことが、意図しない音が出るということが分かってれば、個人的にはまあいいかなって感じ。やっぱ最新バージョンの方がまろやかな気がするな、音が。まろやか。はい。まあいいでしょう。ドラゴンマスター、飛行じゃあ上げ切っちゃって、で、いや、でも、式上げた方がいい気が、いや、飛行上げ切っちゃって、式と弓を上げるか。弓、すごく、いいなと思ったんで使ってて。はい。飛行を上げて、なんだってごめん。聞いてなかった。すまん。飛行はちょっとほっといても大丈夫そうなんで、じゃあ弓と式を上げてもらおう。お任せじゃなくて、グループ課題じゃなくて目標設定。クロードを弓と式。弓と式を行きたい。なんかこう、カスタムじゃないやつを選ぶことにより、まんまと、やはりこっちだっただろみたいな感じに言われてるような感じになって、手のひらの上だったか、みたいな気持ちになっちゃいましたね。はい。よし。ローレンツは多分ほっておいてもガンガンいい感じに成長していくところ、今のところ。で、イグナーツだな。うん。今度風呂入ろうな。アサシンに至るために剣 B と弓 C が欲しい。剣 B と弓 C が欲しい。じゃあ、剣をやるか。剣やるのもありだな。で、それから、その後に、ダークナイトを目指すのと、槍が C で、理学が B。理学どんな感じ今。で、馬が A か。いや、でも、かなりいい感じになってるな。槍やるか。どっちが上がりそうかっていうと、槍の方が上がりそうだよな。ただ、剣、先に剣やっちゃうか。アサシンに一応上げておきたいので、剣いくか。行きましょう。ナイス。偉い。あれ？いやー、まぐれですって。あれ？声ちゃんと変わってるな。変わってるわ。もっと頑張らないと。変わってた。ナイス。オッケーオッケー。マリアンヌ変わってないと思ったけど、マリアンヌも変わってたんだろうな、多分な。僕の耳がね、ソムリエできてなかったわけですね。ソムリエできてなかったにして、声優さんな、一時期めちゃくちゃ詳しくなったことがあったけど、
アニメがっつり見てた頃は。今もう全く新しい人追えなくなってるもんな。多分男性性も女性性も全くわからなくなってるな。ヒルダ式あげたいんだよな。あ、でも D あれば十分な。今馬術のみ？馬術やるか、先生と。ヒルダどこまで上げるんだっけ？B プラス。あ、じゃあでも上がりそうだな。重装が A、斧が B プラスで、もう十分あるんだ。じゃあ馬術と式をやる形に、かな。でも馬術が B プラスか。いや、B プラスなら大丈夫だろ。ナイス。あ、満タンじゃなかったのか。気がつかなかった。3回しかできなかった。すまん。満タンにしとけばよかったな。目標設定、ヒルダ、馬術と、一番楽ちんなのは、何なんだ、一番楽ちんかな。でも好きなのか。好きだから楽。馬術と、式かな。はい。お願いします。斧は多分使ってるうちに伸びるんじゃないかなという気がする。あ、そういえば身支度で、身支度今できねえわ。知識の補充、クロードに持たせてたと思ったやつが多分アイテムがいっぱいになって外れたんじゃないかなって感じがしてるんで、声が全然出ねえな。すげえザラザラしてる。まあでもね、このザラザラした声もバービー声を通すことによりいい感じになると、感謝。もうちょっとじゃあやりましょうか。リシテアガンガンこれ伸ばしというのでいい気はするが、せっかくだから式も上げちゃいたいな。いや、先生が上げればいいか。リシテアの式を上げましょう。いや、他にやらなきゃいけないことを優先的にしてあげたいのは山々川川だが。そうだ、式を上げないといけない。イングリッドの式を上げる。イングリッドの式を上げる。イングリッドはファルコナイト、飛行、槍 A、飛行 B プラス。槍と飛行を鍛えるかな。ナイス。ナイス。はい。いや、これは次回も育てないと難しいな。槍と飛行。目標設定、槍と飛行。イングリッド。槍と飛行が、はい。操術、飛行を、うい。フェリクスも、剣はとりあえず、フェリクス、どこだあった。理学か。やっぱり、なんだかんだ、理学育てるの忘れたな。理学育ててくれ、まず。はい、すいませんでした。次回、フェリクスの理学をやろうという形ですね。レトラも、ドラゴンと、操術と飛行で、そうですよね、巫術と飛行。それから、アッシュくんがドラゴン育ててたから、カスパルだな。カスパル。待って、上から。ローレンツが、パラディン、槍 B、ウマシが欲しい。ダークナイトにするのに理学が B プラス。
美学あるな。馬が A。じゃあ、式と馬にしようか。式と馬。式と。貴族。ダークナイトは一流の証。やばい、面白い。ダークナイトは一流の証好きだな。ダークナイトは一流の証。そやな、行こう。式と馬行きましょう。ローレンツ、ラファエルが、重装と、オの B プラスと重装が A と、それから、馬が B プラス。馬いくつだ？ちょっと、よっこいしょ。位置が悪いな。失礼。馬、行きましょう。式は上げないといけないの。もう俺はモンママスターになるなんだよな。馬と重装。馬苦手なのか。先生と一緒にやろう。うんうん。で、イグナーツくんがダークナイト。一流の証。やりし。日質、釣り学 B プラス。いやー結構険しいですね。道が頑張りましょう。馬 A、はい。にしては大丈夫かな。で、マリアーヌ・ヒルダも見たので、レオニーが、レオニーあった。よいしょ、スクロールしてと。パラディン、槍 B、馬 B になったので、ホーリーナイト、槍 C、進行 B プラス、馬 A、進行が B プラスで、馬が A か。そうだね。だとしたら、進行やりつつ、式を伸ばすかな。はい。で、フェルディナントが馬あと1で上がるな。はい。フェルディナントが、オの B プラス、重装 A、重装 A、馬が B プラス。オノかな。まあ、これで大丈夫か。馬、乗ってればなんとか、ソシャルナイトか。待って、ソシャルナイトは、まあいいか。多分パラディン、あれソシャルナイトとパラディン、パラディンの方が下だったっけ？パラディンの方が上だと思ってたが、忘れちゃったな。20番。あれ？待てよ。探索を終えるってしたけど、あれ途中で眠いから終えたんで、前回。まだ飯食うの残ってたな。やっちまったな。まあそういうこともあるか。セーブ、探索終わるって出てたから終えちゃったけど、この全体的な、3とかの3が多いのを見るに、僕は飯を食う前にやめてしまったな。もったいないことしたな。まあいっか。よっぽど眠かったんだろうな、昨日の夜。記憶がないぐらいに。で、リンハルトが、まあ、しゃーなし、やってしまったものはしゃーなし。やりし、馬 B、馬 A、ダークナイトを目指してるな、これ。とりあえず、ウォーロックになろうという話か。それはいいと思う。ということで、じゃあ、理学をやりつつ、槍か馬をあげたいですね。馬あげとく？理学。いや、でも槍の方はちょっと上がってるのか。まあいいか、よし。どちらもやらねばならん。カスパルが、ドラゴンナイト、オノ B、飛行 C、よかったな、ドラゴンナイト。飛行、飛行と、槍か。飛行と槍にしましょう。飛行と槍。男ならやっぱりウォリアー、いろんな説があるな。はい。で、ベルナデッタが、パラディンにやるのに槍、槍が、
B、馬が B、槍が B、馬が B。うんうん。弓 A、馬。馬と槍かな？馬と槍。ドロテアが、グレモリーを目指していて、式はそこそこあるので、とりあえず、なるほど。A にしてから、式、わかりました。先に理学を A にしてしまうというやつだな。で、ペトラが、そうそう、これは見たかな？斧を A にして、飛行を A にしたいという形で、はい。エリクスも見た気がする、そうだな。シルバン。ダークナイト多いな、うち。目指してるの。理学が B プラス欲しいのと、あ、理学開花できるんだ。まだしてないな。やりましょう。いや、3しかねえんだな。やっちまったな。馬が C プラス、いやー、久しぶりにやらかしたな。久しぶりにちょいちょいやらかしてはいるな。馬 A と理学 B、式が入ってる。理学先にやるかと思ったけど、理学できないんだった。騎士は女の子にモテる説ありますね。メルセデス、グレモリー、理学 A 進行、このまま行きましょう。アネットが、ダークナイト、アネットもダークナイト目指してたのか。槍 C、理学 B、理学 B、とりあえず理学の A でウォーロックを目指そうという形かな。で、馬が A。はいはい。ちょっと式を外して、理学と、槍術でいいのかな。馬か。馬やろう。シリル、どうなんだろうな。このまま、あれなんかな。わからんな。剣術と式。わからん。シリル。一緒に戦ってくれるのか。ブリガントやってるな。斧が B。飛行が C。あれなれるな、ドラゴン。シリルをドラゴンに乗せよう。で、斧が A、飛行が A だから、で、槍が C。槍をやりながら、槍をやりや。飛行か。それで行きましょう。あんなパイセンは、このまま突き進んでほしい。個別指導、あと2人残ってるから、フェリックスが理学だったっけ？まだ開花させてない。してなかった。すまん。ナイス。ナイス。上がったね。ほう、こんな力があったとはな。今回はエピタフうまく使えるようになりたいな。ナイス。経験が糧となったな。なってんな。褒める。褒めるな。できて当然だ。やる気が上がってるのいいよね。そう言いながらもみたいな。開花してるもんな。よかった。あと開花させなきゃいけなかったな。フェリックス理学開花したので、じゃあちょっとこれ削って。あと開花しなきゃいけなかったのはなかったかな？火球のものはシルバーなんかあった気がする。気のせいか。気のせいじゃなかったわ。やろうか、理学。3回しかできないんだよな。やっちゃったな。ナイス。めっちゃグレート出たな。感謝。次回なんとかなりそうですね。はい。
上の方どれくらい教えられた？なるほど、こんな感じか。はい。レオニーもやりたいな。レオニーにしてはローレンツ、ラファエル。はい。まあ多分ちょっと、そんなに覚えてはいる。グループ課題。あれ設定できてない。厩舎の管理、馬術、重装。大道以内の瓦礫を協力して除去する。なるほど。重装か。重装か馬術か。馬術が欲しいのは、マリアンヌと、ローレンツは欲しいな。あと、いや、イグナーツも欲しいな。マリアン、イグナーツ、馬。マリアンヌ、イグナーツ。実行する、頼んだ。訓練開始。質問があるんですけど。おいおいおいびっくりした。書庫にたまに見たこともない文字で書かれた本があったりするんですよね。どうにか読みたいんですけど、何も取っかかりがなくて、妙案はないですか？まあ、文字の並びは品質する字から推測してが一番、なんだろう、古典的な手法ですけど、根気よく頑張るしかないはないと思うんだけど、実は読める人がいるかもしれないっていうのはワンチャンありだけど、まあ探すのめちゃくちゃ大変だから、まあこっちかな。文字の並びは品質する字から推測する？いやー、さすがですね。なるほど。後ろもうなずいてるからこれでよかったのかな。槍術と飛行、ペガサスナイト。いや、行こう、ペガサスナイト。それでいいよ。はい、目標を変更しました。同じだけど。うん。あれ違ったのかな？確か同じでも違うって出てたはず。マネールパイセン！キャッキャ。あ、でも見たことある気がするな。ちょうどいいところに。はい、なんでしょう。大聖堂で何を祈っていた？これ FGO でよく見るタイプの2行で話すやつじゃないですか？懺悔していたの。私の愚行をね。それで愚行録。あなたにも懺悔したかったから。なんすか？いいかしら。懺悔と言われても。あれ？右で押せなかったっけ？よいしょ。あなたにはこれまでも散々迷惑をかけてきたわよね。男に振られるたびに仕事はすっぽかすわ。あなたにも当たってしまうわ。私ってどうしようもない女なのよ。このままじゃ一生独り身だわ。かわいい。はい。先生もそう思うでしょ？そんなことはない。でも独身は別にあるかないけど、この時代背景だと、まあ、そうだよな。思わないと言っておこうかな。まあ、会う人はね、どこかにいるかもしれない。本当に？なら結婚できなかったら、あなた、私と結婚してくれるの？頼んだぞ、先生。お世辞よね。私の何がいけないっていうのかしら。もしかして顔？女は顔が命っていうものね。すでに 1000% 美人ですので大丈夫ですけど。顔は問題ない。顔は問題ない。そうよね。問題ないって言い方は。レレスの時はもう美しいって答えた気がするな。まさか性格？私の性格に何か問題が？問題はない。そうだね。問題はないね。随分な棒読みね。はい。そんな棒読みだったんだ。先生もそう思っていた。問題はない。確かに。どう読んでたんだろう。ちょっとだけだらしないかもしれないわね。
って好きなんだよちょっとな。だけ怒りっぽいし、うんうんちょっとうん。だけ物臭だし、はい。でもそういうちょっとだけダメなところがあった方が男にウケるって聞いたわ。なるほどね。そういう子ほどいい男を捕まえてる気がするし、なるほどねダメな。ところがまだ足りないのかしら。なるほどねダメにした方がいい私。真剣にやめた方がいい。そうだね。何よそんな急に真顔になって。あれベレスの時はなかった気がするな。ドキドキしちゃうじゃない。あー。なるほど。あと先生話聞いてない。僕も話聞いてないけど。はい。あー、いいなー。なんすかシルバーの様子どうした？あ、見たことある気がする。サクサクちょっと行かせてもらいましょうかね。どうかした？ああ、なんだ先生か。最近よく会いますね。あ、すいません。俺の腕の中は女の子専用で。野郎に貸すのは勘弁願いたいんですが。はい。で、何の用です？殴ったら鎧が痛いやつですね、お腹。はい。もう。また血は喧嘩？まあそんなところですかね。あの子はその辺で引っ掛けたんですよ。そしたらあの子、意外と俺に入れ込んでた。本当に何回見てもダメだ。まろやか丸く言ったけど、割とひどい。ひどい。何言ってるんです先生。言葉を選ばずに言うなら、くずい。先生がどう思うと態度を改めるつもり。ほら俺、こんなろくでなしでも一応紋章持ちの貴族なわけですし、はい。重たい遊びはしないようにしてるんです。いずれは黙ってたって適当な相手と結その婚うちさせられて刺されそうですけど落ち着く予定ですしね。そういえば先生は自分が紋章を持ってるって。調べたことがなかった。なるほど。まあ傭兵だったわけだし、わざわざ調べるってこともない。貴族はどうなの？まあ生まれていいの一番に調べられるんじゃないか。生まれた子供は大抵、あ、そうですね。俺たち実血の末裔ってのはどうしても紋章持ちが生まれなければ、基本的には紋章持ちが生まれるまで当主は子供を産ませ続ける。で、そうして生まれた紋章持ちが次の当主になって同じことを繰り返す。わかります？貴族になり上がるために？5名紋章を持った子供を産めれば、そいつが次の当主になれるかもしれませんからね。ま、血も薄まった今じゃ生まれるのは兄上みたいなやつばかりでしょうけど、言い方。昔から紋章持ちってのは人から妬まれると俺は俺の血の価値を俺なりに理解してる。自由な生き方なんてとっくに諦めた。俺たちには自由に生きる権利なんてない。今は違う？そうですね。傭兵として紋章を持ちながら紋章と無縁に生きてきたあんたを見てると妬ましくて憎らしくて。突然の重い感情をやめてもらいます。へえ。なんて。やる気めっちゃ上がってる。突然首根っこに刃物を当てられるような感じ。はい。めちゃくちゃ目が覚めていいなって思いました。クロードの様子が気になる。行きましょうか。あ、でもこれでもう最後かな、クロード。ああ、あんたか。どうしたんだこんな時間に。ちょっと寂しいですね。はい。クロードこそ何を？なんだか頭が忙しくてさ、あれこれ考えてたら目が冴えちまった。こういう時はぼんやり星空を眺めて頭を冷やすんだ。ガキの頃からそうしてた。だだっ広い星空を見てると俺のちっぽけな望みなんてすぐに叶いそうな気がしてさ。考えすぎて頭が熱くなって空を見てるちっちゃいクロードいいですね。この星空が神様の代わりだったのかもな。なるほど。なあ先生、
あ、ニミズムもう少し話に付き合ってくれるか。とっくに気づいてると思うが、俺はフォドラの外の世界で生まれた。俺が生まれた土地ではフォドラの民は臆病者と見下されててな。フォドラの外に世界があるのかみたいな感じになってるな。半分だけ流れてた。母方のさ、うんうん、ガキの頃俺が周りの連中から異物扱いされてたのはそういうわけなんだよ。けど俺はフォドラの民が臆病者じゃないと知ってた。うんうん、そんな見方は偏見だと。何しろ俺が一番よく知るフォドラの民、つまり母さんは、うん、敵国の男に惚れてフォドラを飛び出すような破天荒で骨のある女なんだぜ。だから俺はバカにする奴らをいいおかんやな。臆病者じゃないと証明するために、だが俺一人認められても意味がないんだ。土地に根付いた価値観ごと変えなきゃ。俺は思い立ってフォドラを覗きに来た。何か希望が見つかるんじゃないかってな。あった希望。ところがだ、こっちはこっちで外の世界の人間を化け物か何かだと。そういうあれなんだ。今までなかったけど。信仰も違うってのに、そこだけは同じだってんだから。うんうん、で、これはもうこの世界を全部まとめてひっくり返すしかないと思い立ったのさ。5年前、俺が士官学校に入ったのもその足がかりを得るためだった。同盟をまとめ上げてフォドラを統一し、そこから新しい価値観を描き直して、その後は外の世界だ。壁を壊し、なだれ込んで。現実世界でそういう認識が変わったのってどこからなんだろう。高等無形な夢物語だろ。うんうん、それとも壮大な野望だと思ってくれるか。野望は叶えられそう？少し前までは我ながら無謀すぎると思ってたが、今は違う。現実でも全然あったことだから、あったことというか経験してきたことなんだろうから。そうなんだよな。どこで変わったんだろうな。どこまででも行けるってな、はい、だからこれからも俺の隣で一緒に歩み続けてほしい。うん、いいよ。見たかった景色を一緒に見られる日まで。ワンチャンでもこの代では無理なんじゃないかところありますけど、いいと思います。もしかして今日もあるかこれは。あ、いや別のイベントか。あね。いいね。主よ、私たちにご加護。馬の整理にしたらちょっと重いけど。あ、いいですね。ナイスー。あ、マリアヌ馬上がりますね。ナイス。うんうん。みんな順調に上がっているな。これ上がってるの見てるだけで楽しいの、あれだよな。これは使えそうだな。何かが上がってる。なんだろう。守りの傭兵術、指揮かな。それは不術だね。わかりやすいね。まだ先にある。お、偉い。だんだん仕上がってきましたね。シルバン怖えんだよな。はい。あ、前よりは怖くない。帝国いた時が一番怖かったかな。はい。歌姫だった頃も覚えが良かったわ。素敵。はい。歌姫だった頃も覚えが良かったわ。やっぱり何度聞いてもいいな。仲間たちと一緒に参加会。誰と出るんだろう。なるほど。あ、いいですね。練習なんかしたって強くなれるとは思えないんだけどな。進行。大きな声の出し方わかりません。そうか、ここは変わらないんだな。実践に取り入れてみるか。お、いいね。散策しよっかな。出撃したい？
25に1回出撃すればいいかなって思ってるんだけど、そこんとこどう？クエストあんまないんだよね。そう。新進で読み間違えたかなと思ったけど、新進だな、これ。新進に消えた旧兵団と北の大地。あともう一個ぐらい多分、あると思うんで、資格試験。うんうん。ホーリーナイトどう？ 52% か。52% じゃちょっと怪しいですね。まあ2回ぐらいやってもいいか。クロード。なれるかな？ドラゴンマスター。71% なれそう。いや、次週にますか。うんうん。うん、とりあえず大丈夫かな。よし、じゃあ、ショップで、騎士団ギルド、戦力補充をして、あ、間違えた。戦力補充をして、鼻詰まってきた。ちょっと運動しないと鼻が詰まって死ぬ。ちょっとチートを使わして、よいしょ。最近鼻詰まりが、またひどくなってきてる気がするな。よくないなぁ。宝の鍵を買っておきたい。あ、最上級試験パスも買っとくか。2、3。限界まで買っとく？どうせ僕すぐお金使っちゃうから。買っておく。今、扉の鍵。宝の鍵を、どこで買っておく。で、売るか。ウコンバサラの斧売れないんだ。そう。売るな。なんかちょいちょいみんな金塊持ってんな。売却する。売却する。闇魔法試験パス持ってるな。後でちょっと話しておこう。魔封じの盾。魔封じの盾。そうだな。もう一個確か誰か持ってたから。ガスパルもありだな。ハンマー、傷薬。さすがにモード金塊持ってるやつはいないな。19試験パス。はい、売却できるもんなし。あらず。あ、輸送隊、秘密のアイテムあるな。金塊を売る。なんで3つもあるんだ。売却する。宝の鍵が5つある上級試験。あ、知識の補充ね。誰か、で、魔封じの盾か。はいはい。とりあえずは今持ってる金塊売ったかな。身支度して、持ち物整理。コンバサラの斧。コンバサラの斧って何なんだ？何？新生武器、グロスタールの紋章。誰だっけグロスタールの紋章って。預ける。グロスタールの紋章をね、預ける用途はシュラ。で、弓と斧を持ってるから、あとは、一冊か速さ持たしたいとこあるな。速さ。じゃあね、間違えた。知識の宝珠だ。知識の宝珠を持たす。あとは、回復薬を持っといた方がいいか。結構遠くまで歩いていくから、調合薬、特効薬のいくつだったっけ？99回復する。なんでシルバー持ってるんだろうな。ちょっと面白いから持たしておこうか。レアリー黄金の指輪、銀の指輪。
鋼預けるか。銀持ってるしな。で、君も調合薬を持っといてもらおう。手尾の訓練用固定、鉄の固定、手槍を預ける。持っとくか、調合薬。傷薬を預ける。訓練用弓。鋼、鉄。ショートボサビ、フェイルの聖なる弓を持たすのはありありのあり。と、あと剣か。アーマーキラー持っとく？アーマーキラーを持たせておく。三日月の鎌かっこよ。耐久性に優れている。ああ、名前がかっこいいけど普通のやつだな。錆びた剣、錆びた。癒しの杖。訓練用の銀の斧か、誰かには渡した気がするな。銀のは多分ないんだ。手槍、鉄の槍。銀の槍。なるほど、そこにあったか。なるほどね。鉄の槍。聖なる槍。それはあり。受け取る。王冠、鉄の槍ですね。訓練用弓そんなにいらねえな。もう一個弓を持つとしたら、鉄の弓か、でも、レールノート、リーガンの紋章。誰だっけ、リーガンの紋章。全然紋章系が分かってねえんだよな。訓練を手槍。魔導の杖くん。毒の斧はいいか、鉄の斧。斧系何があったっけ？鉄の斧、鋼、訓練。毒の斧。ブライクーゲルってなんだっけ？ゴネリルの紋章。ゴネリルの紋章ってどこだ？紋章を確認させてほしい、ここで。ハンマー預けましょう。悪竜のスカーフ、速さの指輪。必殺を持たせるのはありでは？で、速さを外す。で、ドラゴン系で、めちゃくちゃ進軍する人たちには持たせておきたいな。鋼の剣めっちゃ持ってんな。剣。うちは剣が余っているので面白剣をいろいろ持たせてしまう。妖刀柱。これ自分に10のダメージ、5のダメージ。それは持たなくていいかな、やっぱり。アーマーキラー持たしとくか。よいしょ。そんなに剣持ちながら動くんかいっていう感じは若干あるが。なんで鉄の斧持ってるんだろう。まあいいか。訓練用のも持っとく？もうちょっといろいろ持たせたいんだけど、
鋼か。鋼一応持っておいてみる？ホースキラーが2人。フェルディナントからホース。三日月の鎌。ちょっと持ってみようか。一回使ってみてほしい。あとは、ないかな？で、イングリッド・フレン、ジャミア先生、カトリン先生、チリルも、まあいい。金時間のプレスト。はい。よし。6時になるな。危ね。6時になったら、ちょっと。マリアンヌが見られる。それは見たい。意外とまだちゃんと進められてない。いろいろ見られるな。いろいろ見てえな。でも探索もしたいな。探索もしたいな。探索もしたいけど見に行こう。はい、見に行きます。やあ、イングリッドさん。こんにちは。あら、クロード君。引いとるやんけ。ごきげんよ今日も訓練をとても頑張っていたな。何事？見習わないと。あら、クロード君。私なんて何それほどでがあったも。の？それはそうと、まだ時間はあるかな。なんなんだ？新しい戦術について意見を聞きたいんだ。私なんかお役に立てるかしら。立てるとも。ぜひなんなんだ？君のような優秀な人の意見を取り入れたいと思ってね。待った。なあ。そのあらは何だと思うのか。仕方ないでしょ。あなたの不自然な話し方を聞くと戸惑ってしまって。不自然だったか？至極真面目そうだっただろうが。いいえ、全然。あなたの場合、一周回ってふざけているようにしか聞こえません。おいおい、それを言うなら、それはそう。お前こそ不自然が服を着て歩いてるみたいだっての。なんですその例えは。確かに自分でも違和感は抱いていましたが。ちょっと新鮮で面白かったけどな。とはいえ、大人っぽい喋り方をするみたいなやつだったのかな。こんなの俺たちらしくない。周りの仲間を困惑させちまうだけだ。そうですね。むしろ以前のままのあなたの方がまだ信頼できる気がします。信頼できないっつったんか考えな。てみればあなたはいざという時には誰よりも頼りになりますからね。いいですね。そりゃどうも。お前だってちょっと口うるさいくらいが一番似合ってるよ。そうなんだよ。最近説教を食らってなかったから寂しかったくらいだ。そうですか。今まで忙しかったのかな。遠慮なく。いやいや、遠慮なくは困る。いや、そうか、集結するまではみんな別々の道を歩んでたのか。あなたがしっかりしてくれれば私も。あそこで集合したもんな。急に腹それまではみんな何やってたんだ。話の続きはまたな。また適当なことを。待ちなさい。ドタバタ好き。同盟でみんな会ってない間何やってたんだ？特にその自分の国じゃない人たち。ヒルダ・ベレトもまだ見れないのか。なるほどね。レオニーギャー。間に合いなかったこれ。ヒルダ・マリアンヌを早く見なければいけない。私に用って。高そうな首飾り。こんなにたくさん並べてどうしたんだ？綺麗でしょ？一つあげるわ。本当にこのヒルダのモデルめちゃめちゃ綺麗だな。急になんだよ。選べったってそういうわけには。見慣れてるからあれだけど、改めて見るとめちゃくちゃいいな。5年後の 3D モデル。はい。理由もなくもらえないし、理由があっても遠慮するよ。なんで？こんなに綺麗なのに。綺麗なものを身につけるとやる気出るわよ。人によりけりってとこですね。あんたはそうかもしれないね。でも私には効果ないから。この前もそんなこと言ってたわね。私とあなたにどう違いがあるのよ。この首飾りが私にとってはただの綺麗な首飾りでしかないからだよ。例えばこの首飾り
どうやって手に入れたの？うんうん。ああ、これ初めて自分で選んだ首飾りね。今はもう趣味に合わなくて使ってないけど。なるほど。そういうのだよ。首飾りを手に入れた思い出とか記憶。私にはこの首飾りを大切にしたいという思い出がない。だけど、うんうん、このお守りには師匠からの教えや忘れたくない思い出がたくさん詰まってる。あんたにとってはただの小汚い木札だろうけどね。まあ言いたいことは分かった。正論だとも思うよ。だけどさ、レオ兄ちゃん、そんなんつけてても一生モテないわよ。いいんだよ、モテたいなんて思ってないし。強がらなくてもいいから仕方ない。ここはヒルダちゃんが一肌脱ぐわよ。一肌脱ぐヒルダちゃん、はい。作ったお守りなら身につけてくれるんでしょ？え？まさかあんたがお守りを作ってくれるっていうの？レオニーちゃんがモテない人生めっちゃいいじゃん。黙って見てられないじゃない。なんだこれ、なんでこれ B なんだよ。切れるな。可愛いの作ってあげるから次はもらってよね。ああ、でもただもらうだけっていや、なんでこれ B なんだ。ちょっと待て。ちょっと待って。私にも作り方を教えてよ。お前。私も気持ち込めて作るからさ、交換ってことにしよう。最高じゃん。嬉しい。作り方は教えるから。可愛いの作ってよね。ください。可愛いのだよ。いや、マジでこれが A でもいいんだ。選手する。なんで B なんだこれが。いや、これ交換会が A であるでしょ。なんでないんだ。びっくりした。びっくりした。お前、これでおしまいかよ。嘘だろ。全国のゆりおじさんが死んじゃうよ。死んでるよ。すでに死んでるよ。ああ、ゆりおじさん、生き返って、はい。はあ、めっちゃよかった。めっちゃよかったな。マリアンヌ見る。マリアンヌ、ちょっと聞きたいことがあるんですけど。はい。動物の生態について教えてほしいんです。あんた一番動物に詳しそうですから。ここもいいな。野外での戦いで野生動物による不測の事態を最小限にとどめ、かつ戦術にも。リシテや目つきがめちゃくちゃ良かった今の。マリアンヌ。はい、聞いていますが、私で役に立てるか。マリアンヌに5年間で何があったのかめっちゃ見たい。そうやって話を聞く前からでも戦争が戦争があってそれでって話なのかな。私の意見で立てた戦術なんてきっとみんなを危険にさらしてしまいます。私は関わらない方が。もうほんとまどろっこしい。あんたの態度ってまるで自分が不幸を呼ぶ女だとでも思ってるみたい。ニコニコ。まさか本当にそう思ってるんですか？思ってるよね。そんなことあるわけないでしょ。バカなの？でもでもじゃありません。ちょっと私の話を聞きなさい。でもじゃありません。かわいい。あなたが何か深刻な事情を抱えているのは想像に難くないけれど、抱えている事情の深刻さなら私も負けてません。あなたより深刻かも。リシテアさんが、私だけじゃない。みんな何かしらの事情を抱え込んで生きてるんです。だからこそ前を向いていくしか。今できることを自分で探すしかないんです。できることを一つ一つ増やしながら少しずつでも前に進んでいくんです。そうしないと今を生きている意味がないでしょ。リシテアさん、私あなたが羨ましい。そんな風に強く生きられるあなたが。羨ましいってことは本当はあんたも前向きに明るく生きたいってことですね。はい。いつか
っかけがあれば。今この瞬間がうーん。きっかけです。よろしい。まずは動物の生態についてきっちり考えて答えてもらいますからね。頑張ります。リステアとマリアーノの支援レベルが B になりました。うん。だから A くれ。ああ、なんだんだ。イルシュクラッセ A 少なくない？女性同士の絵が足りない。もうちょっとくれ。頼む。リステアなんかないじゃん、一個も。もう。突然切れるおじさん。突然切れるよりおじさん。はい。僕が突然切れるよりおじさんだ。あまり日差しの強い場所にいてはいけない。はい。急に涼やかな風が吹くこともある。外にいるときは上着を用意するべきだ。お母さん？それに最近は多忙で疲れているだろう。今日はほどほどにして休みたまえ。お父さんというよりお母さんだな。なんだか美人で。はい。僕は君の体調を気遣ってたな。今は別に体調は悪くありません。それに自分のことは自分で管理できます。私には休んでる暇なんてないんです。みんなより生きられる時間が短いから、早く一人前になって領内を落ち着かせて父と母を安心させてあげたいんです。焦る必要などない。君が短命だなんて、誰の診断か知らないが僕は信じない。現に今の君は元気じゃないか。健康にさえ気遣えばきっと人並みに生きられる。おばあちゃんだからってお茶受けが薬草入りの焼き菓子になったのは不満なんですけど。意は食に通じ、食は意に通ずる。健やかな買ってきたのかな、作ったのかな。まず食からだ。お母さん。それはそうかもしれませんけど、普通のお菓子の方が美味しいし。やっぱりドドラ中から薬草入り菓子を取り寄せて、なるべく甘いものを厳選していたのだが。それは気づいてました。ごめんなさい。いつもありがとう。だけど、まあ美人なお父さんもいるからな。太って不健康になったら意味ないでしょ。私だってあんたと一日でも長くお茶会したい感謝。リシテア君、そうか。今のは聞き取れないところじゃなかったのが全部まるっと聞き取ってるのか。理想の未来を掴んでもそこに君がいなければ幸福など感じないだろう。はい。君と話すほどに君の魅力に引き込まれ、これは S じゃないのか。大丈夫か。君と歩む未来、それが僕が目指すべき未来なのだ。そういう恥ずかしいことを大きな声で言うのは、恥ずかしい。いいじゃん。はい。何を恥じることがある。君といつまでも。僕は君といつまでも。わかった、わかりました。だからもう落ち着いてくださいってば。君は何も案ずることはないぞ。すべて僕に任せておきたまえ。何せ僕はフォドラの未来を背負って立つ男だからね。私も自分を諦めないからずっと見守っていてね。めっちゃいいな。はい。めっちゃいいな。めっちゃよかったな。ありがとう支援 A。だからこういうのが女でも見たいっつってんだ。ああ、切れんだ。はい。すぐ切れちゃうな。いや、本当に楽しいので、もっと女でも映画見たかったなっていう気持ちがめっちゃあるんだ。その先はダメだよ、クロード。なんだ？おっと、ゼリルか。びっくりした。何がまずいんだ？聖母は初めてじゃない。レアさんに連れられて入ったからな。それに中は帝国軍に荒らされちまって今は何も残っちゃいない。そうだろ。守った紋章石もみんな。誰も入れるなと言った。
だから入れられない。僕はレア様の言いつけを守る。クロードはレア様の敵でかくになる。なったな、ツリル。それなら戦わないといけなくなる。はあ、参ったな。うんうん。いや、参った。必要がありゃレアさんを敵に回すのも全くやぶさかじゃないんだが、うん。お前とは戦いたくない。だからここは引いとくよ。そう。ん。なぜ？理由なんてどうでもいいだろ。そうかな。だってあなたは僕を切れる立場だもの。お前のことが好きなんだよ。うん、火の玉ストレート。あなたは好きな相手だって切る必要に迫られたら切る人だと思うけど。わかってる。はあ、お前意外に頑固者だな。仕方ない。教えていいやるよ。な。俺は弱い今の分かりよかったな。虐げられる。そんな世界を変えると誓った。だけど俺が救いたいと思った奴らの中にお前は入ってなかったんだ。つまり知らなかったんだよ。パルミラにお前みたいな境遇の奴がいたなんてな。なるほど。俺は自分の視野の狭さに気づいた。気づかせてくれたお前は恩人なんだ。弱い立場の人たちを救う？あなたはそう言ったの？ああ、そうだ。俺が言うと変か？うんうん。まるでレア様のようなことを言うんだなと思って。やっぱりもうちょっとレア様について知っておかなきゃいけなかったんだよな。僕みたいなよそ者を大修道院に置いてくれたのもそうだし、ルミール村で親を失った子をガルグマクに迎王えたり。国の時でいいと思ってたんだよな。待て、俺は宗教家じゃない。俺みたいなのと一緒にされちゃこんなにレアさんだって迷惑だろ。レア様もこんなにベレットと主に命じられたからそうして乖離たわけじゃない。するとは思ってなくて。レア様が自分でそうしたいと思ったからだよ。うんうん。僕にはわかる。そうか。だとしたら敵に回さずとも。セリル、助かったよ。お前のおかげで俺は夢に近づける。僕もあなたの役に立てたなら嬉しいよ。うん。でもだんだん平和であるなら別に人間が支配しなくてもいいんじゃないかみたいなところはある。今人間が支配というか、なんだろうな。トップが人間じゃなくてもいいんじゃないかみたいな気持ちは、そうそう。僕にもインストールされつつあるので大丈夫ですよ。なんだ大丈夫ですよって。ここら辺全然見たことないからめちゃくちゃゆっくり見ちゃうな。あと10分ぐらいでやめなきゃいけないんだけど、どうしようかな。今まで見たことあるやつを潰しておくか。潰しておくという言い方。見たことないな。これ見たことないし見たいな。はい。よろしくお願いします。セリルさん、弓調子どうですか？セリルさん。ああ、ペトラ。うん。ちょっとは大きくなって上手くなったと思う。背が伸びたし、大きくなって腕の力もついた。前世では大きくなったらもう完全に敵になってたからな。素晴らしいです。私もっと応援します。応援？でも前世でもルート順によっては帝国を敵に回してたから、あそこでも見られたのか。あなたと私立場違いますけれども境遇似ています、それあなたを応援する理由です。頑張る見守るです。お姉ちゃん。ペトラが僕を応援してくれてたの？そうだな。じゃあ僕もペトラを応援する。本当ですか？私も嬉しく感じます。ペトラも嬉しいか。なんだめっちゃほのぼのや。僕ももっと嬉しくなっちゃうな。ねえ、今思ったんだけど、ペトラの言葉って不思議な力がある気がするんだ。不思議な力？一本の芯が通ってて前向きで力強い、そんな言葉だから勇気をもらえる気がするんだよ。きっとペトラにしか使えない言葉だ。言葉使う特別ありません。気持ちあるのみです。言葉の意味正しく使う、そして正しく伝える、それ望みです。まだ修練不足する身、聞き苦しいことあるでしょうが、
言葉じゃなくて気持ちってことか。ペトラってやっぱりすごいな。僕ペトラの応援に応えられるように精一杯頑張る。いつか僕も僕の応援でペトラを勇気づけられるような強い男になるよ。それすでに達成しています。あなた十分強い人です。そうかな。でもやっぱりまだ足りないよ。あなたの強さに並ぶにはまだ足りない。だから僕もっともっと強くなる。もっともっと強くなってペトラのこともっともっとたくさん応援してあげたい。めっちゃほのぼのや。もっと私応援ずっとしますか。なんだよ。ずっと応援するよ。はい、私老婆なります。応援難しいと思いませんか。結構思ったよりずっとだったの。ペトラがおばあさんになってもおじいさんの僕がなんだここいいな。大丈夫。はい。老婆の私、牢屋のツリルさん。牢屋って読むの。そうだね、高校屋の屋か。あ、なるほど。牢屋。ああ、おじいさんってことだね。牢屋。なるほど、難しいな。グランドファーザーなのかな、英語だと。もっとなんだろう、古風な言葉になってるのかな。今までいなかった人の5年後が見られるのいいな。フェリックス・レオニーって見たことなかったっけっていうか、フェリックス全然上げられてねえな。まあでも、フェリックスは前世で結構見たからな。リシテアとレオニーでも見た気がするな。悪い。どれだけ待たせる気だ。だからちゃんと謝ったじゃないか。そっちこそ随分と待たせてくれたね。あれからすぐに勝負してくれるのかと思ってたのにさ。これ見たことない気がする。お前と違って暇ではないのでな。はい。ちょうどいい猶予期間にはなっただろう。5年。まあ何でもいいよ。そんなことよりさっさと始めよう。待たせたのはお前だろうが。かかってこい。はい。じゃあ初めの合図は私でいい？なんだったっけ？ C が思い出せないぞ。勝手にしろ。余裕だね。じゃあ行くよ。車種が正面から戦いを挑むとはな。この程度の文字でも面白かったけど、音声で聞くともっと面白いな。どうよ私の落とし穴は。準備しといてくれたんだ。卑怯な真似を。なんとでも言いなよ。これぞジェラルト流戦術さ。親父。よっと。うちの親父は。重いんだね、あんた。悪かったな。まさかこんな罠を仕掛けているとは。実戦だったらもう死んでるよ。そこに藁を敷いたこと感謝してよね。竹槍が置いてあるやつだ。怖い。敵を侮った報いか。あの遅刻も俺を挑発する策だったわけだな。そうなの？まあね。そうでもしないと落とし穴にかかってくれなかったかもしれないし。そうだった。あんたは実力も自信もあるし、罠のめっちゃいいな。はい。そこら辺ここ好きだな。めっちゃ好きだな。たびたび親父の名前が出てくるのはあれだけど。結果が全てだ。むしろ己の甘さに気づかせてくれたことには感謝している。卑怯とはいえ乾杯だ。感謝してくれるなら一つお願いがあるんだけど。人の視点会話で親父の名前がちょいちょい出てくるのちょっとドキドキ気まずいな、ちょっとな。はい。いいだろう。いいね。敗者は勝者に従うものだ。本当？やったー。じゃあ今度頼んだよ。見たことない。めっちゃいい。楽しい。もう時間だな。やめるか。やめなければならぬけど、もう一個ぐらい見られるかな。レオニー、まだレオニーもいっぱい見たいのあるな。レオニー、マリアンヌ見たいな。でもこれでおしまいか。寂しいな。でも、じゃあこれ見ておしまいにしよう。6時からは朝ここだからな。
りあんの？レオニーさん。温室の当番私だったはずだけど、何してるんだ？ごめん、前に怒鳴ってからずっと避けてた。5年くらい避けてたのか。怖いんだろ。あの時はつい頭に血が上っちまって。あんたにはあんたの事情があるんだよな。関わらないでほしいんならそうするから。もう私を見ても怯えなくていいよ。レオニーさん、私。水やりは終わったし、私もう行くよ。それじゃあ、どうした？すみません、引き止めて。やばい、また迷惑でしたよね。またゆりおじさんが切れそうな。引き止めてくれてむしろ嬉しいよ。あんたのことずっと気になってたからさ。何か話したいことがあるんならゆっくりでいいから話してくれよ。私ずっと人を避けて生きてきたんです。だから、話すのも苦手で。やっぱり何か事情があるんだな。でも仲間とは話した方がいいと思うよ。うまく相槌も打てないし、相手の方を不愉快にさせてしまうんじゃないかって。不愉快なもんか。こうしてあんたと話せて私は本当に嬉しいんだよ。だから、恐れずにもっと歩み寄りなよ。そうしないと話のきっかけが作れないし。何でもいいよ。趣味でも好きなことでも、今日見た夢の話でも、空が綺麗だねでも。はい。じゃあレオニーさん、私この花好きです。私も好きだよ。だけどこの花、故郷じゃ色が違うんだ。そうなんですか？見てみたいです。よーし、じゃあいつか故郷に招待するよ。ここの仲間とみんなで来てくれ。はい、楽しみにしています。だから支援 A をくれ。足りないでしょ。今のじゃ足りないでしょ、どう考えても。支援 A が足りないんだよ。なんでヒルシュクラッセが足りないだけなのか、それとも全体的にこうだったっけ。ダメだ、帝国がユリに優しかっただけな説はある。ありがとうございました。これでおしまいにします。全部支援 A あってもええやん。はい、バイバーイ。